知らん帽子が小皿叩いてちゃんちきおけさおけさせつまややるせないよ。軽症者の受け入れに向けてすでに打診を受けている施設もあります。ホテル一棟の、貸し出しといいますか、利用を今、お問い合わせいただいております。アパホテルは全国各地の店舗について政府から協力依頼を受けていて応じる意向です。わかりました。そのスタッフの安全面というところは最大限に注意しなきゃいけないというふうには考えておりますので、そういった条件が整えればすぐに受け入れたいと考えています。日本財団もテントを活用し1万床を整備すると発表しました。東京にいる中国人たちが1937年の南京大虐殺はなかったという主張に抗議しています。ホテルチェーンのアパホテルには各部屋にグループ代表の著書が置かれています。本は南京大虐殺は捏造だと否定しています。日本軍は多くの中国人を殺しました。中国はその数は、はい、今回はですね、まあ、森友事件ではないんですけども、このアパホテルのオーダー、3万6000泊以上のオーダーがですね、オリンピックが中止になったことによって、キャンセルになってしまったということなんですよ。そこでですね、アパホテルの社長が、まあ、こういう時にね、キャンセル料がなくったって乗り越えていかなくちゃみたいな強気な発言をしていますけども、ちょっと待ってと、オリンピックが延期になったってことは、例えば1年先にあるってことはね、なんですよ。今回ね、大会組織委員会がアパホテルを名指ししてですね、ここにオーダーをすることを決めた裏にはやっぱりね、安倍総理とアパホテルの仲のいい関係が見え隠れするわけなんですよ。指定を受けるホテルになれるっていうのがね、なんかちょっとずるいですよね。競争入札でもあれば別ですよ。その辺どうなんでしょうかね。関東大震災から94年となる今日、関東大震災後に虐殺された朝鮮人の追悼式が開かれました。小池知事が今年から追悼文の送付を取りやめたことに関係者から反発の声が上がりました。極めて遺憾であると同時に怒りを感じます。過去のそういった事実に目をつぶっていいんですかっていうことが一番の問題だと思います。名前を言うけど息子かな、助けてあげたい親心、危ない危ない、それは詐欺、出てはいけない、その電話聞いちゃいけない、その話、電話はいつでも留守番電話、必ず確認合言葉、お金は絶対渡さない、送らない、はのうさぎのうさぎのうさぎ温度、のうさぎ温度で詐欺を、名前を言うけど息子かな、助けてあげたい親心、危ない危ない、それは詐欺、出てはいけない、その電話聞いちゃいけない、その話、電話はいつ
スでも留守番電話必ず確認合言葉お金は絶対渡さない送らない、はあ、のうさぎのうさぎのうさぎ温度